皆さんこんにちは。個性派声優で活躍した金田朋子さん。金田朋子が森渉と離婚、精神崩壊寸前だった夫婦生活を赤裸々告白や、おしどり夫婦としてテレビ出演など、お茶の間に認知されていた2人が決別について紹介します。まずは金田朋子は日本の女性声優、ナレータータレントです。神奈川県横浜市出身で、アクロスエンタテインメントに所属しています。関東学院大学工学部建築学科を卒業しており、学位は学士です。青二塾東京校第二部一期生を卒業後、2011年4月まで青二プロダクションに所属し、フリー期間を経て同年8月より現事務所に所属しています。養成所のレッスンは夕方に開始されましたが、早番遅番交代のあるデパート業務との両立が難しかったため、高島屋を退職して三井住友銀行の前身である銀行に入社し、貸金庫担当員として勤務しました。2000年4月に青二プロダクション主催のオーディションに合格するまで同職についていました。同年7月にオーバー電信守って守護月天の調査役で声優デビューを果たしました。2013年11月22日、8年前から知り合いであった俳優の森渉と結婚を発表しました。これ以降バラエティ番組などで顔出しでのテレビ出演が増えることとなりました。2015年にはヤフー検索大賞2015声優部門賞を受賞しました。2017年2月9日放送の人間観察バラエティモニタリングの番組内で妊娠6ヶ月であることを公表し、同年6月20日に第一子となる女児を出産しました。金田朋子さんには2017年生まれの子供が一人いるのですが、発達障害なのではないかと言われています。歩かない、寝ないことが噂の原因だったのですが、現在は身体能力が高すぎてやばいと話題になっています。金田朋子さんは2017年6月20日に長女を出産しました。名前は千恵ちゃんです。一日に1000回笑ってほしいという両親の強い思いから付けられた名前だそうです。出産時の年齢が44歳でしたので、様々なリスクを抱えての出産となりましたが、不妊治療等ではなく自然妊娠で千恵ちゃんを授かり、無事に出産しました。ダウン症の原因は卵子の老化だけではなく様々な原因が挙げられますが、母親の出産年齢が上がるにつれてダウン症の発症率が高くなる傾向にあることは間違いありません。母親が40歳の時に出産した場合、約100人に1人の割合でダウン症の子供が生まれてくるというデータもありますので、決して低い確率ではありません。子供を産む者にとって100人に1人というのはとても怖い数値ですが、金田朋子さんのお子さんの画像を見る限り発達障害やダウン症には見えませんので、金田朋子さんの子供が発達障害であるというのはデマでした。2021年8月13日に金田朋子さんの旦那新章さんが更新したインスタグラムで、4歳の長女千恵ちゃんが7回連続で逆上がりする姿を公開しました。その様子を見た人たちの間では、千恵ちゃんがスーパーキッズだと反響を呼んでいました。森は20日ブログで、先日私新章と金田朋子は婚姻関係を解消し、戸籍上の夫婦ではなくした上で家族を続けていくことになりました。これからも家族3人で活動していきたい思っておりますし、家族3人で大きな夢も叶えるために頑張っていきたいと思っていますと離婚を報告。また離婚を発表したこの日、金田さんと共にフジテレビ系FNS 27時間テレビ内の 100km サバイバルマラソンに生出演し話題に。21日の投稿ではマラソンを走り切ったことを報告。元踊り事故の 100km を走るという企画に挑戦してみたいという目標があって、ほうちゃんと2人で10年くらい頑張ってきたので、難易であろうと走れることに感謝しかなくて、最初から最後までずっと夢のようでしたと綴り、完走後の家族ショットを公開している。この投稿にファンからは、マラソンお疲れ様でした、とても素敵なお二人でした、家族って良いですよね、ゆっくり休んでくださいね、などのコメントが寄せられている。2024年7月20日森渉との離婚を報告。婚姻関係を解消し、戸籍上の夫婦ではなくした上で家族を続けていく旨を明らかにした。
愛称は宝先生、宝ちゃん、金宝、ダーさんなど、地声は子供のような特徴のある声で、取材などでは声質について触れられることが多い。主に幼女、少女役を担当することが多い。非常に笑いゆえとで明るい性格、天然な性格と機械な言動に人気があり、バラエティ番組などへの顔出し出演も多いが、突拍子もない発言を繰り返し、後にそれらの言動は金宝地獄とも評されている。日本テレビの深夜バラエティ番組中居の窓では、無駄に明るい人たちの一人として登場した声優金田智子さんと俳優森渉さんが、それぞれ自身のブログで離婚したことを発表しました。金田さんはご報告と題してブログを更新し、先日し金田智子と森渉は婚姻関係を解消し、戸籍上の夫婦ではなくした上で家族を続けていくことになりましたと明かし、家族3人の幸せについて何度も話し合った結果、心だけは家族のままでいたいと思い、この判断になりましたと綴りました。そして知り合ってから15年、お互いの夢を叶えるために二人三脚で頑張ってきましたが、いくつものステップを登っていく中で、私にとって夢を追うことがいつの間にか負担になり、プレッシャーに感じるようになっていましたと、今回の離婚へ至る経緯を説明し、元踊り事例か100で考えてしまう私にとって、夢を追うことはフルマラソンを休憩なしで全力疾走しているような感覚で、いつの間にか夢を追うことが辛く苦しいものに変わっていたことに気づいたのが、私も少し遅かったのだと思いますと告白しました。またそれでもやっぱり私自身も笑顔でいたいし、大好きな娘の前でも嘘のない笑顔を見せたいし、笑顔を取り戻すために何ができるかを絞り出した私の答えが、戸籍上の夫婦関係をやめるというものでしたと明かし、変わった感覚かもしれませんが、私の中では婚姻関係でなくなれば絶対に夢をサポートしなければいけないという責任感からではなく、心から応援できると思いましたと自身の心境を記し、わたくんに夢を諦めてもらうわけでもなく、私も笑顔を犠牲にするわけでもなく、それぞれがそれぞれのペースで笑顔で生きていくために、そして家族の心が二度とバラバラにならないために、このような形が我が家には最適なのかなという結論に至りましたと綴りました。そして、もしかしたら常識とは違う選択かもしれませんが、これからも家族3人で活動していきたいと思っておりますし、これまで以上に3人で力を合わせて大きな夢に挑戦していきたいと思っていますと、これからについて意気込みを記し、そしてこの形で良かったと娘が未来で思ってくれるよう努力することが親としての責任だと思って精進してまいりますと、2017年に生まれた長女の今後についても綴り、最後はこんな私たち家族ですが、今後とも温かく見守っていただけたら幸いです、よろしくお願いしますと締めくくりました。この報告に対し、ブログのコメント欄には金高にエールを送るメッセージがたくさんつどまっている。いろいろな家族の形があっていいと思います。戸籍上などは今の世の中ほとんど関係ないと思います。笑顔でいられるって素敵ですよね。自分たちらしくが良いと思います。また離婚報告直後には両名でFNS 27時間テレビ日本一楽しい学園祭の企画 100km サバイバルマラソンに出演。金田がゴール目前となると、先にゴールテープを切っていた森が金田を出迎え、両手をつなぎながらフィニッシュした。ゴール後のインタビューで森は、宇宙一自慢の元妻ですね。僕らは戸籍上は離れたかもしれないですが、家族の心は変わってないと語った。最後までご視聴いただきありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。